皆さん、ごきげんよう。今回紹介するのは、2015年公開の、エクスマキナ。現代、エクスマキナ。監督と脚本はアレックス・ガーランド。主な出演は、アリシア・ビッキャンデル、ドナル・グリーソン、オスカー・アイザック、など。検索エンジン世界最大手のブルーブック社に勤めるプログラマーのケイレブは、人前に姿を見せない社長の姉さんが所有する山荘に招かれる。そこでケイレブは女性型ロボットのエヴァを見せられ、世界初の人工知能の実験に手を貸すことになる。というストーリー。登場人物が限られたこじんまりとした作品ながら、テーマ的には奥が深い内容。AI の感情に左右されない徹底して計算された行動が、人間と対照的で、それが際立つ演出はお見事。全体を通した静かな雰囲気はエンターテインメント性が低めかもしれないが、余韻が残る作品。美しい映像と音楽が印象深い。ということで、評価は。サムサー。